行くかな。いよいよバトルパートだな。今日の対戦相手はラミアスケイル、リオンのところか。出場者は私。頑張れよウェンディ。落ち着いて戦えば大丈夫だ。はい。奴らはまだシェリアの強さを知らんようだな。グレイの驚く顔が目に浮かぶ。思いっきりやってきなさい。はい。修行したんだ。頑張らなきゃ。お手並み拝見。天神のガラスね。天神のゴリアス。天竜の直撃。天神のゴリアス。やばいぞ、一気に行く。ゴッドスレイヤー、驚きました。リオンから聞いてたんだ。フェアリーテイルに私と同じ魔法使う子いるって。ちょっとやりすぎちゃったかな。ごめんね、痛くなかった？平気です、戦いですから。せっかくだからもっと楽しもうね。私、戦いを楽しむってよくわからないですけど、ギルドのために頑張ります。それでいいと思うよ。私も愛とギルドのために頑張る。天神のゴリアス。みんながここまでつなげてきたんだ。私は戦いは好きじゃないけど、ギルドのために戦わなきゃいけない時は、私だって本気でやります。月流奥義召喚天空戦。
こいつ傷が消えてる。大丈夫？もう降参しとく。私戦うのは嫌いじゃないけど、勝敗の見えてる一方的な暴力は愛がないと思うの。降参してもいいよね。できません。私がここに立っているということは、私にもギルドのために戦う覚悟があるということです。情けはいりません。私が倒れて動けなくなるまで全力で来てください。お願いします。うん、それが礼儀だよね。はい。頑張ります。ここで時間切れ。試合終了。この勝負引き分け。よく頑張ったね、ウェンディ。両者ともに見事。シェリアもウェンディもよくやった。魔力だけで見たらシェリアの方がはるかに高いというのに。
かった、ごめんね。いえそればっかりですね楽しかったよ、ウェンディ私も少しだけ楽しかったですね、友達になろう、ウェンディ。はい、私なんかでよければ。違うよ、友達同士の返事。友達になろう、ウェンディ。うん、シェリア。私たちの試合はこれで終わりね。他のも見てく？そうだな。お、セイバートゥースの試合が始まるぞ。フィオーレ最強、よく見ておくんだ、私たちが超えるべきギルド。相手はマーメイドヒュー、女性だけのギルドだな。始める前に私たちも賭けというものをいたしませんか。申し訳ないが興味はない。敗北が恐ろしいからですか。そのような感情は持ち合わせていない。しかし賭けとは成立した以上必ず行使する主義であるゆえ、軽はずみな余興は遠慮したいのだ。では重たくいたしましょう。命を賭けましょう。その覚悟が誠なものならば受けて立つのが礼というもの。よかろう、参られよ。セイバートゥースの前に立ったのはあなたの運。開け、僧侶級の扉、天秤級の扉。恩刀踏む大抵、抜かぬ太刀の方。嘘、精霊たちが打ち消された。安い賭けをしたな。人魚は時に虎を食う。私が敗北、セイバートゥースが命、そなたの命は私が預かる。よい。はい、仰せの通りに。あのセイバートゥースが負けた。セイバーの女が弱かった、マーメイドの女が強かった。後者だね。やつは試合中一度も刀を抜かなかった。手加減してるってこと？わからん。それだけならいいんだ。セイバーが何の用だよ。ナッツさん、話くらいは聞いてあげましょう。厚かましい申し出ではありますが、これを。僧侶級の鍵と天秤級の鍵、この2つをルーシー様に受け取っていただきたいのです。そんな無理よ、もらえない。1日目、あなたを見た時から決めてました。大会が終わったらこの鍵をお渡ししようと。大会終わってねえじゃん。私の大会は終わりました。私の代わりにはおそらくミネルヴァ様が加わるでしょう。でもどうしてですか。それはあなたの大切な精霊ですよね。だからこそ私より優れた精霊魔導士であるルーシー様のもとに置いていただいた方が精霊たちも幸せなのです。嬉しい申し出だけど
やっぱり私には。あなたはすでに王道十二門の鍵を10個も揃えています。この2つと合わせて12の鍵全てが揃うのです。世界を変える扉が開く。世界を変える扉？ただの古い言い伝えです。私にもその意味は分かりません。あなたは精霊に愛され精霊を愛する方です。12の鍵を持って精霊と共に歩むべきです。やっぱり受け取れない。精霊魔法は絆と信頼の魔法。そんなに簡単にオーナーを変わるわけにはいかない。簡単な決意ではないのですが。え？いいえ、あなたならそう言うと思っておりました。いずれ時が来ればおのずと12の鍵は再び揃うでしょう。またお会いできるといいですね。したわね。せっかく全部鍵が揃うチャンスだったのにね。昔はね、全部揃えてやるんだって思ってたけど、今はそうでもないんだ。セーバートゥースの人とはいえ、あの人も精霊をとても大切に思っている。私にはあの人と精霊の絆は切れない。ううん、切りたくないの。ルーシー、俺出てくる。え、どこへ？ちょっと言い忘れ。じゃねえんだよな。ほら、夏ってばセーバートゥースってだけで悪者だって決めつけちゃってさ。だからこうして謝りに来たんだろうが。謝る？ごめんな。軽っ。ごめんね。これでも少しは大人になったんだよ、夏は。どういう意味だよそれ。わざわざそのためだけに私を追って。お前ずいぶん暗い顔してっからさ、俺気分悪くさせちまったかなって。いえ、すみません。いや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 、謝られても困るんだけど。泣かれても困るんだけど。どうしたの？私、人にこのように気を使われたことがないもので。私ずっとセーバートゥースに憧れていました。去年やっと入れたのに、私はもう帰ることは許されない。たった一回の敗北で辞めさせられたのです。大勢の人の前で裸にされて、自らの手で紋章を消さねばならなくて、悔しくて恥ずかしくて、どうしも思い出も全部壊されちゃって。それなのに私には帰る場所がなくて。悪いけど他のギルドの事情は俺にはわからねえ。ナッツ。はい、すみません。私罪。他のギルドだけど同じ魔導士としてならわかるぞ。恥ずかしめられて、紋章を消されて、悔しいよな。仲間を泣かせるギルドなんて、そんなのギルドじゃねえ。仲間。
どこだ！お前がマスターか。一度の敗北でクビだって、なかなか気合入ってんな。だったらお前も俺に負けたらギルドやめんだな。ナツ自殺行為だ。ブルームさん、自分のところの仲間を仲間と思えねえ奴は許せねえんだ。何の話かわからねえだと。逃げんのか。俺と勝負しろ、雷炎竜の逆突。今宵の宴もこの辺でお開きにしまいか。ああ。世の中には体裁という言葉もあるものでな。攻めてきたのがそちらであったにせよ、大魔党演武出場者を潰したとあっては我々としても立つ瀬がない。どうだろう、ここはわらわの顔を立ててはくれまいか。さすればこの子猫は無傷でそなたに返すこともできよう。ごめんなずー。ハッピー。くそ、部下は何人かやられてはいるが、わらわが今回の件不問に付してもよいと言っている。そなたに大人の対応を求めようぞ。いいんだハッピー、俺の方こそ放っておいて悪かった。帰ろう。はい。決着は大魔党演武でつけよう。思う存分な。お前らなんかには負けねえよ。つうか俺たちには追いつけねえ。ギルドなら仲間大切にしろよ。俺が言いたいのはそれだけだ。俺たちのギルドにはない絆なのか。こんなに強かったのか、ナツ・ドラグニル。ねえルーちゃん、プール行かない？プール？うん、近くに大きなプールがあるんだって。みんなで行こうよ。いいですね。プールか。夏たちにも声かけるか。いいんじゃない、あいつらどうせろくなことしないし。ミラたちと先に行ってるね。それじゃあ後で。ルーちゃん、こっちこっち。待って、今行くから。待って、くつろぐの早っ。
勝。残りの試合、勝って勝って勝ちまくろう。おお、遅くなってしまった。誰だ。ギルドに入ってたのか。ショウやウォーリーも同じギルドに。そうか、本当に会えて嬉しいぞ、ミリアーナ。元気そうで何よりだ。お前だって。それにしてもお前のとこのカグラというもの、本当に強いな。いつか手合わせ願いたいものだな。そうなのか。ずいぶん物騒な名前の刀だな。これは国防大臣殿。あれとは。一刻も早く試運転がしたくてですね。国防大臣殿、お声の方が少しばかり大きいか。それにあれはすでに完成しております。予算工面のための便宜ですよ。未完だというのは、あとは精霊魔導士がいれば。エクリプスは実用段階まで来ているのです。これより計画はフェーズ4プラン B に移行いたします。より確実に精霊魔導士を入手いたします。あなたがエクリプス計画反対派だということはすでに周知の事実。しかしここまで来たら止まれません。王のためなら、国のためなら、人は悪魔にも神にもなれるんです。世界を変える扉エクリプスの前では、一人の少女の命など実に安い。精霊魔導士が二人もいるのだ。10の鍵を持つ少女と2の鍵を持つ少女、12の鍵が揃う。エクリプスは完全に起動する。ゼレフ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 。大会は5日間、3日目の今日が折り返しね。周囲には遠いが、まだまだ巻き返せる範囲だ。一つずつ勝利を重ねていこう。はい、今日も頑張っていきましょう。妙に張り切ってんな。ゆべ何かあったか。何にもないよ。みんなで優勝しようって誓っただけで。ね、ウェンディ。え、私に振るんですか。はい、昨日は何もありませんでした。ふーん、ま、いいけど。よっしゃ、それじゃ闘技場に行くぞ。Hmm.
よし、そうだわ。ミラさん、あら、え、そうだな。ありがとう。ありがとう。帰ってきたぞ。行くかな。よし、ここだ。何が出てくっかな。よいしょっと。ちょっと、おりゃ、知られたいものからかかってこい。カソミミティソード。
いしょっと。わりゃ、さあ行くわよ。痛いわよ。決戦、我々の勝利だ。二人きりだとまた、いや、なぜですか。だってな、お前、おルーシー、ちょうどいえ、何、俺たちと一緒に仕事行こうぜ。仕事、別にいいけど。やっぱりやめとこうか。いやいや、遠慮するな。それじゃ群れ、本当にいいのかしら。破る門を開放せよ。全殿88世。
スメイクカンバー火竜の欲書き行くぞ！ペンタグラムソード！開け！宝剣宮の扉！アクエリアス！おーれぇ！あれぇ！メイクフロア地球の扉レオエグルスインパクト行くかな。よし、ここだ。何が出てくっかな。よいしょっと。よいしょっと。わりゃ。切られたいものからかかってこい。愛が精霊を強くするレグルスインパクト艦長行くぞペンタグラムソードたあいもない我ら切られたいものからかかってこいThank you.
メイクフロア。よし、俺たちの勝ちだ。わりゃ、やれやれ、お出ましか。よし、何やら普段と違う気配です。切られたいものからかかってこい。痛いわよ。やったー、勝ったわ。よいしょっと。わりゃ、やれやれ、お出ましか。我々の勝利だ。わりゃ、切られたいものからかかってこい。カソミニティソード、我々の勝利だ。痛いわよ。やったー、勝ったわ。よいしょっと。わりゃ、よっしゃ、いっちゃいくか。カソミニティソード、よいしょっと。
行くわよ。帰ってきたぞ。調子いいじゃない。さすが。